一旦ママは置いといて。和田と宮沢の一旦ママは置いといて。イエーイ。この番組は毎月2人の棋士が4週にわたって将棋とは無縁の時間を過ごす番組です。今月の担当は私和田花と宮沢咲ちゃんの2002年1月生まれコンビでお送りします。ということで咲ちゃんはこの番組初出演ですけど見たことありましたか？あんまり見たことなかったんだけど今回に向けてバッチリ予習してきました、はい、あ、しっかり予習して、はい、それ楽しみですねということで今週は宮沢咲希のプライベートを覗きましょうということなんですけど、宮沢咲希ちゃんに撮ってきてもらった映像をこれから見ていくんですけども、咲希ちゃんは普段どんなことしてるんですか？普段美味しいもの食べたりとか、うん、おかな、かな食べるのが好きなのかなちなみに今回の見どころはどんなところですか？今回も私がいっぱい食べてるシーンがあるから、はい、そこに注目してみて、はい、それは楽しみですね、それでは、早速撮ってきてくれた映像を見せてください。それではご覧ください。どうぞ。板板お、家族旅行函館に来ました。あ、新幹線で行ったんですか？そう、今日は新幹線に来ました、すごい。ソフトクリーム好きなの？ソフトクリーム、なんかでも北海道ってすごい牛乳とかさ、うん、あ、確かに確かに、うん、イメージあるね。美味しそうで濃厚だね、すごい、うん、おー、カレー、カレー好き？おー、そうなんだ、すごい、やっぱ景色綺麗だよね、北海道は。函館の100万の夜景を見に来ました。綺麗です。いいな、函館行ったことなくて。そうなんだ。そうそうそう、すごい行ってみたいんだよね。今から福屋食堂で朝ごはんを食べていきたいと思います。海鮮丼食べた。おー、朝から。おー、いいね鮭とイクラのやつ、うんうん、おー、いや、美味しそう。朝一ね、やっぱ、あー、有名な。いや、本当にいろんなもの食べてるねあ、ソフトクリーム5日間だったんだけど、1日1個それ以上食べてるかも。おー、そうなんだ。ソフトクリームはバニラ味が好きなの。うん、おー、なんか私あんまりチョコレート好きじゃなくて、うん、あ、そうなの団子だ、美味しそう。いいね、え、どうだった？セグウェイ、なんか最初はあんま慣れてなかった、なんかだんだん慣れてきて、うんうん、楽しそう。これがあ、シェフのなんか今ちょっとね、弱くて普通にお父さんに負けたんだ、ね、あ、そうなんだけど、ちょっと難しいもんね。あ、おしゃれ、おしゃれだね、すごい。いろんなもの食べてるね。ヘルシーに来ました。ありがとうございます。お店によって味の違いとかある？でもなんか最初のところはね、うん、すごい濃厚だったけど、うんうんうん、へえ、やっぱちょっと違うんだね。へえ、ですね、いいな。東大に来ました。めちゃくちゃ強かったし、ちょっと曇ってる、うん、あー、そうなんだ。今日はこれから高山にハイキングに行きます。すごいアクティブだね、いろんなところに行って。あら、ソフトクリーム。
べたくなってきたね、こんな見てると。北海道、多分こっちよりは涼しかったけど、それでも結構暑かったから。あ、そうだよね。お。すごい食べてない。すごい食べてない。え、5日だから、5日で今7個目やってる。5日間で7個目？すごいな。あ、でも家族もいるから1個全部食べてる。すごい。でも美味しそう。ダイジェスト。いいね。置いといて。いや、なんか本当にいっぱい食べてたね、5日間で本当いろんな場所回っててさ、私旅行行くとあんまり回れない人だから、いや、なんかすごい尊敬です。結構家族が好きだからあ、そうなんだ。いろんなところに連れについて行ってる、あ、そうなんだ。いや、すごい楽しそうでした。次回はさなちゃんの映像が見れるということで、私が思うにやっぱ野球とか好きだから、そういうのかなって、なるほど、思います。今回はちょっとまた違った感じの動画になっていると思います。次回はさなちゃんのプライベート映像を公開します。お楽しみに。さよなら。さなちゃんと一緒だから普段より緊張してない。いや、それは良かったですね。私が撮ってきた映像を見るんですけど、いっぱいコメントしてください。ぜひ。